もう本当に簡単な美容学校生でも切れるようなカットを今日はやってるね。上級向きではないですね。ビフォアでーすね。はい、今の状態ですね。よく見ていただくと結構この辺のダメージがちょっとね、やっぱり過去の履歴であるんですけども、でこんな感じでバサッとしちゃってて、バックの方を最初に決めちゃうと分かりづらいから再度決めます。で相談しながらまあやっていくんですけども、どこがいいかな、この辺じゃ、まず一回ね、大丈夫なところ、あ、そんな切る、あ、でも切るよ、なんだろういや、なんかもっとおしゃれなのに、これこの辺まで切っちゃっていいね、全然いいです。はい、でここをショーバルタンで切ります。はい、ショーバルでカットして、でこちらも切ります。じゃあちょっとそのまま、今長さのリングス合わせなんでちょっとざっくりなんですけど、で上からペン持ってきて切っていきます。コンベックスを作ってきるから、結構切るからね。はい、こっち側から落ちる位置で挟みます。クリップみたいな感じですかね。でこのままポンと切っていきます。もうちょいいっちゃっていいかも。はい、まずね、イヤーとイヤーから分けて前の方だけ先切っちゃうんですね。でそれに対して後ろ合わせていくんですけど、はい、上から持ってきて、はい、落ちる位置を挟んでクリッピングして、だいたい1センチぐらい今これ切ってるんですけど、 R 字なので、はい、プラス1センチ切ります。これぐらい、結構短くなってきましたね。でもこの辺ちょっとスッキリするから結構長さは、でちょっとあの内巻きにすることによって切りやすくなるので、で R2 セニングって結構使うんですけど、この削ぎ率がすごい、削ぎ率って言ってもブランドカットでほぼ使ってるんですけど、ちょっと指で上から、このボブのラインをちょっと作っていって、このつむじの位置からちょっとこう跳ねるので、その跳ねをこっち側に修正していきます。後ろにこうシェイプすることによって、ちょっとボケます。はい、ちょっとサイド切ります。今もガンガン足がそのライトに当たってて、足っていうか、ああ、あそこは大丈夫です。あ、大丈夫ですか。で、内巻きを指でこう記憶させて、見えてますかね、内巻きを指でこう、なぜこれこっちにするかっていうと、こっちに跳ねやすいので後ろにシェイプしてます。でこの時もあんまりノーテンションで引っ張らないようにして、ほんと毛先のところだけちょっと挟むぐらいの感じで、ちょっとラウンドさせてカットしてみますね。はい、こっちはちょっと難しいんですけど、こっちに跳ねやすいから指をこっちですね、分かりますか、こっち側にしたのを、はい、こっちね、ちょっと力入りすぎてねじれすぎちゃうんで気をつけてください。でカットします。そしてここをこっちにパックにそっとシェイプして、パック結構今ボブっぽくなってきたかなと思います。で1回だけじゃやっぱあれなので、何回もこうチェックしていったりとか、あとはあのカラー終わった後にまたカットラインとかずれたりすると思うんで、そこをまたちょっとやっていきたいと思います。で覚えていただくのは、こっち側のシェイプと、あと反対側のシェイプ、これさえできれば、この時反対側はちょっとゆっくりやると、ちょっとゆっくり見ますね、こうしてこれを左にねじります。これがちょっと難しいかもしれない。こうしないと同じ方向ばっかりやっていくとこっちに流れちゃうんですね。それがやっぱりちょっとあまり良くなって、そうするとちょっと出てくる毛があるんで、これは先っちょを引っ張ってもう切っちゃいます。見えてるところは大体この2ブロックラインの位置のところをちょっと取りまして、このまままっすぐ
でこう切ってもいいんですけど、僕はこだわりとして上から指でイングラをこう作りたいですから、イングラをイメージした状態でカットしていきます。そしてまた放射線上で同じ2ブロックラインのところを切っていきます。乗り物とかさ、乗ってさ、目回ったりしないですか？しないです。くるくる回してますけど、大丈夫ですよ。全然大丈夫です。なんかバス後ろ向きに立ってたら、はい、酔うって言うんで、はい、試しにやってみたんですよ、高校生の時、はい、全く酔わなかったです。三半規管強すぎですね。例えば例えば大学の先輩とか。なんていう名前でした？名前ちょっとピー入れるピー入れる。私追い込んとかの時は、あ、酔います。テンション上がります。あ、テンション上がる。なんか頑張り慣れてないでテンション上げないと、あ、その酔っ払いの相手をできないっていう。そっかそっかそっか。そうしないとやっぱりちょっとね、知らんではないのかい？あ、全然違います。すっごい仲いい人と飲むと、はい、ここは結構きてる。あ、全然いいです。この辺もね、いいです、いいです。前髪短くて、こっちは長くてね、この辺は。じゃあちょっと足目バンド作ります。これも R2 セニングでいきます。ちょっとこの辺からのバンドをちょっと作っていきたいので、上から持って内巻きに折って R2 でちょっとぼかして、なんとなくニュアンスを作っていきます。先にね、何やるの？ビール？カクテル系、リキュール系のカクテルなの。それはずっといけるわけ？朝まで。全然いけます。あ、そこはもう。いや、ビールも飲めるんですけど、はい、単純にビールが好きじゃないっていう。ね、今多いみたいだね。男性でもあんまり好きじゃないみたいな。ま、これ見えてるの？見えてます。大丈夫？もっといっちゃっていい？こう？あ、全然いいです。はい。前髪結構短くってことなので、いっちゃいます。で、上から持っていって、なるべくノーテンションにしないと引っ張ってレイヤーになっちゃうんで、すごいノーテンションでカットしていきますね。で、チップはだいたい2センチぐらいのチップでつなげていった方がなんか不揃いになっていいと僕は思います。あんまりきっちりやりすぎると。体育会系なんかスポーツやってたの？中学校の時に柔道をやってました。はい、柔道？柔道やったの？マジか、強そう。全然弱いです。あの、今いとこがボブなんですよ。はい、私とかも似てるんで、はい、すごいなんか最近見たのが僕が思って似てんの？思います。はい、じゃあ小顔バングを入れていきますね。小顔バングどうするかっていうと、表面パサパサになっちゃうので、この辺をもっとこうフィットさせたい。ここをキュッと締めたいということなんで、ここをね、大体筋肉の張りがあるんですけど、その部分をちょっと取っていただいて、個人的にもいろいろあるんですけど、少しここに丸い感じの筋肉が張ってほしいんですけど、で、その子の顔なんですよね、どの位置にそぎを入れてこうなじませていくか、重なりでこうフィットしていくか。例えばこの頬の高い位置にそぎの箇所を入れちゃうと、ここで浮いちゃうんですよね。なんで僕が今見た感じだったら、ここでもワンクッション浮いちゃおうかなと思うんで、この辺にそぎを入れて、ここですね。で、ここの辺にそぎラインを入れて、で、頬のところはあんま入れないで、シュッとこう収めるようにしたいと思います。で、その時は本当にノーテンションでこの位置まで、で、裏面に入れるんですけど、縦に引っ張っていただいて、この裏面のところですね、ここに10回ぐらい、これ 10% から 8% のセニングなんですけど、これを10回ぐらい入れるとここがフィッチします。じゃあどうなるかっていうと、ここがピタッてこうなって、この毛は頬の上のところに収まってて、このくぼみのところに毛が入ってるんですよ。ちょっと違うでしょ、シュッと。これでちょっとタイトになって小顔効果が出ると。小顔もなんです、さらにやっちゃってますからね。だから多分顔なくなるんじゃないかなって最終的に。大丈夫ですか、顔なくなったら。いや、肩幅ですよ、顔ちっちゃく見えるのは。肩幅？あ、肩幅あるか。え、いいじゃん。
端っこがいされますもんね、ジャニー。そうなの、顔でかいのに。大丈夫ですか、外国人体験なんじゃないですか。いや、顔のレベルですよ。ここに押さえ、ここに今度入れていきます。はい、肩幅がね、広いので、11回ですね、反対なんで TV サイドが1回多くしてます。もうこれだけで、ね、ここのタイト差は出るんですよ。これでちょっと見えてる、なんか違うし、ね、はい、これだけでちょっと違うんですね。これで見ては分かんないけど、肩幅が広いということらしいです。肩幅どれくらい広いのか分かんない。こんな感じで結構短くバグを切っていってます。で、あとは毛先がまだちょっとパサつきがあるんで、そこはダイバルタンでちょっと対応していこうと思います。ダイバルで対応していって、で正直量に関してなんですけど、あんまり取らなくていいかなっていう気がします。なぜかというと、もう今まで削いだ部分とかもあるので、それでちょっと重さがあった方が動きがあまり跳ねたりとかしないんで、ちょっと重さを生かしたいなと。で、表面とあとイングラの部分ですね、この表面のところの、ここにちょっとヤスリがけを、ここにちょっとヤスリがけをすることによって、ちょっと収まります。いいでしょうか、この辺ですね。はい、ここにヤスリがけをして、ちょっとスーッと、ちょっと収まりましたね。で、今度こっちに貼っていきます。で、こんな感じで貼ってみますね。え、水泳とかやってたわけ？肩幅って。え、柔道だけですよ。あ、水泳も。そっか、柔道で。小学校の時はやってましたけど。柔道って肩幅広くなるんだ。肩に筋肉をつきます。あー、それがまだ残ってるのかね。締め技とかできる？できますよ。え、じゃあさ、職場でムカついた人とか行ったら締めたりできる？いや、やらないですけど、やると思います。やると思えばできる。いつでもじゃあ殺せるってこと？服をグッて引っ張れば首締まるんで。あー、じゃあもう余裕なんだ。怖いですね。締めるのは結構簡単にできますよ。締める、死ぬのは締めるのは、うん、あ、よく使ってでも締めれそうだね。こことかこう。あ、そうです、そうです。やって。結構やっぱり締めたりするんですか、普段は。しないです。はい。たまにふざけて、友達にふざけてはやりますけど。決まってない。本当に入れたら。わかる？あの、落ちる瞬間とか。落ちる瞬間はわかんないです。どの目線ですか？落ちるとこわかんないですね。わかんないです。あ、まだちょっと。落とすこともないですしね。落ちることもなければ。まあ、その辺がやっぱりね、ちょっと甘えがあったのかなっていう感じ。本当は落としちゃダメですもん。やっぱ気づかないから落ちるだけで。落ちたら多分すごいすっきりするんですよ。あ、分かんない、違うのかな。はい、で今、両サイド裏表面っていうのを、ダイバルでちょっと入れてきまして、もしギリギリまで締められたいとかあるんであれば、このこちらまでちょっと、ご連絡していただければと思いますね。でも地毛ちょっとね、あ、そう、皆さんなんかね、結構暗く、彼女はあの地毛ちょっと明るいんですけど、あんまり黒いの使っちゃうと地毛より黒くなっちゃうんですね。そうすると不自然に逆になっちゃいますから、ブラック選ぶときもちょっと気をつけた方がいいかなと思います。皆さんまあ知ってるかもしれないですけど、黒い色って実は黒い色も退色するんですよ。例えばすごい暗い、カラーがあったとしても、一回ちょっと明るくして染料を入れるんですね、このカラーの仕組みっていうのは。
なので、ヘアマニキュアとかカラートリートメントとかは、まあ、そのまま入れるだけなので別なんですけれども、カラーの場合は一回ちょっと上に上げます。でそこから色を入れてそのトーンに設定するっていうような感じですから、抜けてくるとやっぱこの上のトーンまでになっちゃうんですね。なのでよく暗い色やっても退色っていうのはしてくるんですね。なんでその辺をちょっと考えて、まあちょっとパワーを、荷材のパワーをちょっと弱めたりとかですね、まあ、いろんな方法があるんですけど、今日はちょっと荷材ちょっと弱くしていきたいと思います。で結構よくありがちなのがネモキンなんですよ。黒染めの一番 最低なパターンなんですけど、やっぱり一回明るくして色を入れるじゃないですか、黒色って。で根元の方が地肌の熱があるんで、地肌の熱でちょっとトーン上がりすぎるんですよね。トーン上がって、通常ここだとしてもこの辺まで上がって色入るんで、結構なんか透かした時にちょっと明るく見えちゃってこっち暗いみたいな感じになったりするのが結構黒染めの難しいところで、結構失敗する人が多いです。で毛先のダメージがあれば色吸い込むので、結果なんか黒っぽい変な色になっちゃったりとかします。っていう感じで、長さって結構この色こんな感じでもいい、前髪これでちょっとストンってなりましたね。でこれで、黒染めをちょっとしていきたいと、結構番組も少し短くなって、この顔周りはねもっとフィットさせるのに、ここにライバルをちょっと入れることによってよりフィット感が出ます。こういう感じで、はい、これでここがトップのこの前髪のところがちょっとツルってなったのがかなりなってくるチューチューですね。でこんな感じでいいかなと思います。今カラーですね、シャンプー台でちょっと塗ってきたんですけれども、あんまりがっちりっていうかですね、まあ、色抜けそんなにあんまりしなすぎてもちょっと後々カラーチェンジできなくなっちゃうので、今回は、どういう配合にしてるかといいますと、